んにちは、ハッピューチャンネルです。今回は六本木にやってきました。いや、気持ちいい秋晴れですね。今モリアーツセンターギャラリーでは富樫義博展が開催中です。こちらは2022年10月28日から2023年1月9日まで開催されています。本展では幽々白書レベル E ハンターハンターの3作品を中心に総数350点以上の貴重な原画資料が展示されています。ハンターハンターの連載再開、そしてこちらの原画展開催、いやファンとしては本当に感激しました。やっぱり実際生原稿を見ると富樫先生の偉大さをすごい思い知らされます。漫画界を支えてきた大先生だと改めて実感しました。初公開の富樫メモに基づいた念能力の展示もすごい見応えがあって最高でした。より多くの人にこの素晴らしい展示を見てもらいたいなって本当に思いました。素晴らしい展示を見た後は同フロアで開催中のコラボカフェピースズカフェに行ってきました。こちらのカフェといえばこのテーブルも本当に楽しみですよね。コラボメニューを1品注文につき1枚オリジナルコースターがもらえます。コースターは3種類あって、ハンターハンター、幽々白書、レベル E となっております。今回はお料理2品注文したのでコースターが2枚もらえました。もう1品頼んでおけば3種類もらえたって後から気づいてちょっと悔しかったです。いやちょっと後悔しました。それではお料理の紹介です。まずは比叡とクラマのトゥーショッツカレーです。いや、この2人の出会いのシーンを料理にするってすっごいセンスだと思います。こちらのお料理が運ばれてきた時すごく高級感があってめちゃめちゃ興奮しました。このクラマのホワイトカレー、ピンクでおしゃれなんですけどベルローズの甘さと香りが本当に際立ってました。比叡の黒カレーは深みがあり素揚げしたナスが相性が良くてとっても美味しかったです。比叡に焼き尽くされたゼリの影があるのもすごくいいですよね。本当に美味しい一品でした。大満足でした。お次はゴン・キルア・ヒサカのカルモノとカラネルモノナポリタンです。こちらのお料理はハンター試験編で3人が身につけていたナンバープレートがこうやってお料理に載っていてすごくおしゃれで可愛いよね。もうおしゃれだし、とにかく具沢山でケチャップとあとトマトソースかな、もう本格的なナポリタンって感じでした。もう絶品です。備え付けにサラダがついているのもすごく良かったです。はい、最後まで飽きずに食べられました。このお料理と一緒に写真を撮りたくてハンター試験ナンバープレートアクリルバッジをこの場で開封しました。さあ誰が出てくれたでしょうか。なんとゴンが出てくれました。もうぴったりですね。無事にやりたいことができてめちゃめちゃ嬉しかったです。それではグッズの紹介に行きましょう。行きましょう。ということで帰宅しました。帰ってきました。富樫義博展本当に最高でした。いやもうね、改めて先生の作品の素晴らしさを本当に実感しました。そして今回はこんなにグッズを買ってきましたよ。買いましたね。あの値段見ずにね、ちょっとねバコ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 欲しいのをちょっとカゴに入れていったら最終的にお会計2万1000円ぐらいかな、はい、はい、になりました。買いましたね。はい、そんなに買うつもりじゃなかったんですけど、ただしょうがないです。はい、原画展です。素敵なグッズがたくさんだったのでこちらも後ほどね紹介していきたいと思います。それではまず来場者特典を紹介したいと思います。こちらがリバーシブル記念賞となっております。あのいただいた時こんなに大きいと思ってなくてちょっとびっくりしましたね。はい、びっくりしました。こちらが1枚目です。じゃじゃーん。おー、すごーい。めちゃめちゃかっこいいです。来場記念賞表面はこんな感じになってます。キービジュアルです。うわー、めちゃめちゃいいね。めっちゃ素敵だし、ここに来場記念賞って書いてるのがすごく嬉しい。そしてこちらの記念賞は全3種類あって、こちらの面はね3種類とも共通なんですけど裏が違うんで です。じゃあ見ていきましょう。緊張します。せーの、じゃん。おー、ハンターハンター出てくれました。うわ、本物のチケットみたいですね。すごい注目のカードです。ゴン対ヒソカ、こちらはね実際に書かれている試合をイメージして作られています。それではこちらが2枚目です。被ることはないだろう。ではいきます。せーの、じゃん。
おーかっこいい、かっこいい、悠々白書だ、悠々白書来ましたね。え、何これ、めっちゃかっこよくない？うわ、決勝戦ですよ、決勝戦だよクライマックスです。でもさ、これさ、かっこよすぎてレベル E も欲しいね、これ。そして来場者特典とは別に一つグッズ付きチケットにしたので、こちらがもらえました。じゃじゃーん、うわー、すっごいいい、すっごいですよね。こちらはアクリル小物ケース2個セットとなっております。小物ケースとかやめてください、なんかちょっとね、小物ケースちょっとね、使えない、難しい、使えないですよね、はい、まあ、こんな感じ、はい、こういう感じで組み立て方とかも書いてるんですけど、うちはね、今ちょっと汚い、汚い、汚いわけではないんですけど、ね、はい、はい、ちょっとしばらくこのまま飾らせてください、はい、そうですね、このままちょっとね、立てかけたりして飾ってみましょうか。すごいいいグッズになってると思います。はい、おすすめです。それではこれから購入してきたグッズをどんどん紹介していきたいと思います。どんどんいきましょう。まずはこちら、富樫義弘店パズル公式図録です。原画店に行ったら公式図録はマストアイテムですね。はい、もう絶対買うべきアイテムとなっております。厚みはこんな感じになっていて、すごい見応えがたっぷりとなっております。もう少し見たかったなって気持ちをこれを見てまた補えるっていうかね。そうですね、うん、情報を保管できる素敵なアイテムとなっております。いいこと言いましたね。はい、これはね、ぜひ皆さん買ってください。買って損なし、はい、本当におすすめです。お次は書き下ろしキービジュアル A4 クリアファイルです。原画店に行ったらね、クリアファイルも買わないとそうですね、はい、で裏面がこちらになってます。すごいシンプルで、はい、いいクリアファイルとなってます。そしてこちらが書き下ろしキービジュアル UV 加工ポストカードとなっております。 UV 加工ですか。あ、 UV 加工、なんかね、伝わりますかね、なんかちょっとキラキラしてる、なんかちょっとボコボコしてるんです、うん、そうですね、なんかちょっと補強されてるというか、はい、ちょっと皆様を手に取って見てみてください。ボコボコしてます、ボコボコしてます裏面はこんな感じです。お次はこちら、書き下ろしキービジュアル A4 ポスターコレクション3枚セットです。うわ、これランダムなんですね。そうなんですよ、こちらは全4組でランダムで1組が入ってるって感じになってます。なのでもうね、組は決まってるんですよね。組み合わせはこんな感じです。ああ、いや、どの組も、悩ましいね、うん、ドキドキします。じゃあ行きましょう、開けるよ、はい、せーの、じゃん、お、あー、ゴン、嬉しいってことは、お、ゴン、クラピカ、ひそかの組ですよ。すいません、あのね、これ私実は一番狙ってたんですこの組を一番狙ってた。うわー、嬉しいですね。うわー、嬉しい、ゴン、こんな感じになってます。はい、2枚目、はい、クラピカ、かっこいい。で、最後は来るよ、じゃん、うわー、ひそか、やばい、やばい。お次は原画店で一番欲しかったやつ。はい、もうこれはね、絶対買おうと思ってました。いきますよ、じゃじゃーんこれです。はい、ハンターハンターゴンのありったけの定規となっておりますいや、あのね、このシーンはね、ちょっとね、笑えるシーンではないんですけど、はい、もうこのビジュアル最高です。これを定規にしたかって感じよね。すごいセンスです。裏面にもこの名シーンがあります。いや、やばいシーンなんですけどね。お次はこちら、ハンターハンタートラベルステッカー5種セットです。いや、このトラベルステッカーの色合いっていいよね。もうめちゃめちゃ好きです。こちらは作品中の名称とキャラクターを組み合わせたシックなデザインのダイカットステッカーとなっております。5枚ですね。まずゴン、はい、キルア、やばいシーンですよこれ、うん、やばいシーン。これのね、原画もすごいかっこよかった。かっこよかったです。はい、おー、あ、いいですね、クラピカ、絵がかわいいです。すごい色合いも素敵。おー、おー、いい、レオレオ大好きなんですよね。あー、好きそう、はい、大好きですで、最後は、うわ、おー、めっちゃいい、鳥肌だった。すごいね、これ天空闘技場ですね、かっこいい。お次はこちら、ハンターハンター A4 クリアファイル2枚セットです。
いやなんか始まるぞって感じですね。そうなんですよ。なんかこの色合い、ドラゴンボールもそうなんだけど、うんうんうん、なんか昔のジャンプって感じしない？はい、壮大なストーリーが始まるって感じがするんですよね、うんうん。クリアファイルもう一枚はこちらの絵柄となってます。うわー、いいですね。こちら連載50回記念の関東カラーイラストですよね。これも原画飾っておりました。いやー、よかったですよね。とにかく綺麗、なんとも言えない描写がいいですよね。素敵。お次はこちら、ハンターハンターポストカード5枚セットです。ポストカード1枚目です。いやー、これ大好き。いいですね。はい、これ飾りたいと思います。はい、2枚目。なんとキルア名コンビです。はい、3枚目。おお、ちょっと大人な2人ですね。そして4枚目。おお、怖え。そうなんですよ、たまに激アチックになるじゃん。ドキッとしちゃうよね。やっぱね、密かね、怖いんですよ。そう、好きなんだけど、かっこいいんだけど、この目、うん、夢に出てきそう。で、最後は、わー、かわいい。めっちゃかわいい。でも怖い人たちなんですよね。お次はこちら、ハンターハンターアクリルミニフィギュア4個セットです。なんかほのぼのしますね。はい、めっちゃかわいい。他にもアクスタとかたくさんあったけど、これだけで我慢しました。ありがとうございます。お次のグッズはといきたいところですが、動画が長くなってしまったので前編後編に分けたいと思います。後編の動画ではランダムグッズをじゃんじゃん開封します。ぜひ楽しみに待っていてください。よろしければグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。またね。